はい、皆様、こんばんは。はい、ただいまの時間が、23時55分ですね。はい、になったところです。はい、昨日、ね、ちょっと、簡易的な動画の更新でしたけれども、はい、ライティングのね、環境をちょっと整えましたっていうところで、皆さんにちょっと報告をさせていただいて、で、そのね、ライティングの話を引き続き今日ちょっとしたかったんですけれども、ちょっとね、それよりもちょっと私にとってショッキングな ことが起きてしまいまして、そのことについてね、今日ちょっと話を、はい、したくて、収録を始めました。はい、どんなことが起きたかっていうとですね、皆さんも分かって、ご存知のように、まあね、FC3S、いわゆる RX7 という、車にも乗ってるように、車の、ことが、もともとね、嫌い、そんなここまで好きでもなく嫌いでもなくだったんですけれども、はい、好きになりましたと。で、そのきっかけになった事態、事象っていうのがですね、F1 です。F1 グランプリというね、世界20カ国を股にして、行われる、FIA のね、国際レースですけれども、まあね、皆さんご存知の通りだと思ってます。はい。で、それをですね、もうしばらくちょっと見てなかったんですけれども、はい。ちょうどミハエル・シューマッハというね、今、おそらくまだ治療されてる、まあね、完全に復活したとは言えないですけれども、まあね、亡くなったという訃報も聞いてないので、まあ治療されてるんだと思うんですが、はい、その方がね、まだ現役のドライバーだった頃、あと、そうですね、フェルナンド・アロンソ、今ね、フェラーリにいますけれども、まだあの人がベネトンにいた頃ですね、頃、2005年とかですね、約今から15年か。もう15年も前のお話ですけれども、その頃の時代の F1 をずっと見てきた人です。で、その時に、解説をなさってた方が、いらっしゃいます。F1 の解説されてる方、有名な方2人いまして、1人はね、河合和人さんという方がいます。その方はね、もうずっと F1 の、フジテレビ、昔ね、夜中に、F1 グランプリ生中継とかね、してましたけれども、その頃から、ずっとやられた方です。で、必ずと言っていいほどですね、フジテレビの、F1 中継の頃から、ずっと傍らでっていうか、まあその相方としてね、ずっと仕事をされていた、今宮潤さんという方がいます。で、今宮潤さんが、昨日、まあ、もう、この動画をね、上げた頃はもう日またいでしまっているので、なんともね、言えないところなんですけれども、昨日の、午前中に、亡くなられたという、ニュースが飛び込んでまいりました。はい。まずね、そこに対して、約30秒ほど、ちょっと黙祷を捧げようと思いますので、もしね、ちょっと時計とかなってしまったらちょっと嫌なので、はい、ちょっと一旦止めるように。しますけれども、ちょっと待ってくださいね。はい、ちょっとしたら午前0時を回ったところで、はい、黙祷を始めましょうかね。はい、非常にね、僕としてもちょっとこのニュースに関してはすごいショッキングでした。はい、あともう少しですね、あと10秒ほどですね。5、4、3、2、1。はい。したら、ちょっと黙祷を捧げようと思います。黙祷。
はい、改めて、はい、ありがとうございました。はい、黙祷の方をね、上げて、閉じていただいて、はい、通常の収録に入ろうと思います。はい、短い間でしたけど、ありがとうございました。はい、僕にとって、今宮さんという方、まあね、もう全然、雲の上の存在です。僕もあくまでも一視聴者として、尊敬をする方でした。はい。で、当時ね、僕まだ小学校3年生ぐらいでした。昔ね、僕の世代、だいたい今今年もうアラフォーなので、39、40ですけれども、ちょうどその頃の人たちって、F1 ブームの小学生の3年生ぐらいがですね、F1 ブームの真っ最中だったんですね。で、当時ね、いらった、アイルトン・セナさんになるのかな、あと、アラン・プロスト、あと、ジャン・アレジ。ちょうどね、その頃、若きミハエル・シューマッハが出てきたりとか、あと誰だ、ジョニー・ハーバートさん。もう、その人はもうちょっと前かな。ジャン・カルド・フィジケラ、さん。とかね、その後にね、だんだん名だたるドライバーさんたちが、どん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 、まだ若かりし頃に挑んでた、ね、本当にその頃、まあ、ちょうどね、本当に日本グランプリが一番盛り上がってた頃ですよね。その頃に、F1 を見てた人でした。で、その人たちでが、ちょうどレースをしてた時に解説をしていた方が、当時、F1 ジャーナリストとしても多分もうだいぶ地位を築かれた後だと思ってるんですけれども、その今宮潤さんが、テレビの解説で、必ずピットリポートという形で河合和人さんが必ず、ピットリポートにいたのを、ずっと聞いてました。で、当時、F1 実況中継されてた方が、古舘伊知郎さんでした。で、ね、それがしばらくずっと続いた後に、今のね、いつだったかな、ジャンクスポーツっていう番組がありますけれども、そこで、今でもね、フジテレビのアナウンサーとして仕事されてますけれども、三宅アナウンサーが、その後を継いで、F1 の実況をされてたっていう、ちょうどその頃ぐらいですね。で、その頃に僕はずっと、F1 を見ていました。で、やっぱりね、その、F1 って、一見ね、ぐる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 同じサーキットの中を一生懸命、まあ、各ドライバーがね、抜きつつ追いつつ、レースをするっていうものですけれども、そこにはね、多くの駆け引きがあります。で、その駆け引きを、僕ら素人が見ていても、何を管理やさっぱりわからないわけですよ。やっぱり、あまりにもね、チームスポーツ、まあ、いかにもね、個人スポーツのように見えるんですが、実は言うと F1 っていうスポーツは、モータースポーツは、チームスポーツです。そこにはね、いろんな人間ドラマがあったりもします。ピットの中をちゃんとまとめる統率力であったりとか、あと、ドライバーが、ピットクルーに対して、あとメカニックに対してこういうことをしてくれとかっていう形で、指示を出して、その通りに、ね、車を仕上げていくとか、セッティング能力であったりとかっていうような、いろんなね、人間要素が絡み合った多くの一つのドラマです。で、昔ね、ほんとその人間ドラマっていうのがもうレースにバチバチ出てたんですよ。有名なのはね、セナと、誰だったっけな、セナとプロストだったかな、最終コーナーのね、鈴鹿の試験にぶつかり合って、リタイともリタイアっていうね、伝説のレースが、1988年だったかな、伝説のレースがありましたけれども、そのレースをね、ずっと、とかを見ててもわかるように、人間ドラマなんですよ、本当に。当時の F1 って。だからそのね、人間ドラマがね、だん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 見えなくなってしまったっていうね、ちょっとその寂しい思いがあって、僕も実は言うと F1 からはちょっと、見ることをやめてしまったというかな、離れてしまったっていうのが実情でした。で、だんだんね、カーズって今ね、今でこそ有名な、電気回生システムですね、いわゆるブースターみたいなもんですけど、そのあたりが出始めた頃からはもうほとんど見なくなっちゃいました。まあ面白くなくなってしまう、自分の中で面白くなくなってしまったっていうのもそうだし、やっぱり人間ドラマがなくなってしまったように見受けられてしまったので、そのね、本当生身の人間同士が戦ってるっていう、その
ね、バチバチの火花を飛ばして、ね、闘争心むき出しで走るあの姿が好きだったわけで、機械してしまった、当然ね、今の F1 も面白いとは思うんですよ。それはね、それも僕も、F1 っていうね、一大モータースポーツがあるっていうのはもうそれは認めますけれども、やっぱりあの当時の F1 にあった、バチバチの本当火花をね、すぐ、同じチーム内でもバチバチに火花を飛ばしたりとかね、悔しがってヘルメットバコーン投げてやね、シーンとか何度もテレビの中で見てきましたけれども、そういうあの人間ドラマが好きで僕は実は F1 をずっと見てました。で、それをね、本当わからないところを、こういうことなんだよ、こういう風に見てねっていうような、アドバイスをしてくれてたのが実は今宮さんです。僕にとってね。で、その今宮さんの発してるコメントを、まあ、聞きながら、見ながら、F1 を見ると、よりね、その中に入ってるその深みのあった人間ドラマを、楽しむことができた、その、大事な、僕にとって F1 を見る上での大事な方でした。まあ、むしろそのお二方、河合克久さんと、今村さん、今宮淳さんかのお二方の掛け合いがあったからこそ F1 を見てたって言っても実言うと過言ではないかと思います。それぐらいあの二人の掛け合いっていうのは、奥が深くて、情があって、適切で、ね、そんだけ濃い情報だったんですよね。でそれがやっぱ面白くてずっと見てたのが、僕にとっての F1 のものすごい、思いです。なのでそのね、もう今、まあね、今の方々はちょっと分かんないかもしれないですけど、今宮節っていうのが当時、まあ今でもあるのかな、ありました。でそのね、今宮節がね、もうずっともうこの後に一生聞けないって思うと、ちょっと本当に非常に寂しい思いです。ぜひね、もう一回あの今宮節をね、聞きたいなと思ってます。でそれがね、まあ、YouTube 見ればね聞けるんですけど、やっぱりそれを、ね、生で聞けるっていう、あのリアルタイムで聞けるあの、ね、楽しみっていうのが実はあった、あの当時の F1 をね、ほんとワクワクさせてた僕の中での思い出です。でその見なくなった後にね、まあ、見てた当時か、見てた当時に、サンマリノグランプリですよね、伝説の、はい、アリトンセナが、どこだったかな、ちょっと、高速コーナー突っ込むんじゃうんですよね、ドーンって。その時に、涙、まあ、僕もあの時、うちの母親にセナ死んだんだよって言われた時に、学校休んだぐらいちょっとショックで、ごめん学校休むわって言って休んだぐらいショックで、で親にね、あとあとそれ、まあ、たまたまね録画してたんですけど、今宮さんがね、泣きながら、まあ、まあ僕も本当泣きながら見てましたけれども、セナはいなくなりましたけどもね、これから F1 もずっと続いていきますっていうねコメントを残されてるわけですけれども、本当ね、あのセリフが僕にとってもものすごく重たいものです、うん、でね、僕もセナ大好きだったし、ね、音速の貴公子ってね、古舘一郎さんがね名前をつけてた通りでしたからね、はい、本当セナ好きだったので、やっぱあのセナがいなくなってしまったっていうのは本当に寂しい思いを、あの小学校3年生4年生ぐらいの、小学校学生だったあの頃を思い出すたびに本当に常に思い出します。で、ね、そのやっぱりもう一回見たい思いはあるんですけど、やっぱりその思いよりも人間性のドラマとかね、やっぱ仕事が忙しくなってしまったっていうね、その悲しい思いがやっぱりあるんですよ。で見たい思いもあるけど、ダゾーンとかに入らなきゃいけなかったりしてね、まあ、社会人の中見れ、ね、お金払って見ればいいじゃないかって思うんですけど、やっぱそこに対して、自分の中での価値を見出せなくなってしまったんですよね、悲しいことに。
でその価値が見出せていれば僕も多分サブスクリプションとかで全然払って見てたんでしょうけど、それがねなくなってしまったんで、できればねそれをなくさない、その今宮さんが教えてくれたその熱い情熱、何かに対してかける思いのこういうふうにかけるんだよっていうその情熱の書き方っていうのは、本当に生き様として僕の中に、心の中にずっと留めておこうと思うし、できればね、YouTube でもいいので見てほしいです。その今宮さんがどういうことを喋ってたか、どういう思いで F1 に対して向き合ってたかっていうのを、見てほしいです。で、一番参考になるのは、これも多分違法だと思うんですけど、アイルトン・セナを語ろうっていう動画が、多分 YouTube で探すと出てきますので、それをね、ぜひ見てほしいです。そうするとね、河合さん、今宮さん、あと、ホンダの中本さんだったかなっていうね、チーフデザイナー、セナがいた年のチーフで、チーフの、チーフエンジニアか、チーフエンジニアの方ですね。はい、買った3人、4人、あともう1人、どなたかいたはずなんですけれども、その 4人で、セナのことを熱く語る、YouTube の動画がありますんで、はい、その動画をね、ぜひ見てほしいです。そうするとね、今宮さん含めて、どういうふうな、ね、形で、セナ含めて、どういうふうに向き合ってきたかっていうのを、少しでもね、垣間見ることができると思うんで、はい、ぜひ見てほしいです。はい。はい、僕からの思いはそんな感じですかね。はい、本当に今日の仕事をしながらね、そのニュースをちょっと知ってしまったので、思わずマジかってちょっと仕事しながらちょっとつぶやいてしまった自分がいました。はい、もうだいぶ顔を見ずにいたので、70歳になられ、去年70歳だったそうなんですけど、その、ね、70歳になられた今宮さんのお姿をちょっとね、写真で、ツイッターでの写真ちょっと見させていただいたんですけども、やっぱりね、その若々かかった頃の、やっぱそのイメージが強すぎて、ちょっと、ね、70歳になられた今宮さんの姿をね、ちょっと見た時にちょっと心が苦しくなりました。やっぱりね、年を召されたなっていうところはありました。でもね、自分の足で歩かれてはいたし、ちゃんとね、話も言っても、ね、手を振っていられちゃったりとかね、していたので、ご存命だったんだなとは思ったんですけど、まさかね、この年の、まさかのね、オリンピック始まる、この年、あと、ちょうどね、F1 の、開発が始まるこの時期に、はい、この方がね、まさか亡くなるとはちょっと思ってもいなかったので、本当にちょっとショッキングです。はい。できればね、本当、ツイートとかやってほしいです。そしたらね、僕も、今までね、何もできなかったですけど、唯一できることは、できたことは、今宮さんが出てた、その F1 という、その黄金期だった、その F1 を見れた。っていうことと、あとその思いを継ぐことぐらいかなと思います。はい、また今年も春先にまたオーストラリアからまた始まるのかな。今年ね、例年通り第一戦、今年はちょっとどこになるのかまだ知らないですけど、オーストラリアからね、F1 サーカス始まりますけれども、はい、その F1 がねどういう風に花開いていくのかっていうのは、ね、ちょっとまた見ていければいいなと思ってます。はい、今日からお伝えしたことはもうそこまでですね。本当に残念で仕方ないです。今宮さん亡くなってしまったこと自体が本当に残念でなくなりません。はい、そんな感じですね。はい、約20分ですね、話してきました。はい、こういった形でね、こういう気になるニュースを取り上げて話してみたりとか、あと、モータースポーツのこと、ちょっと自分がね、こういうことであるよっていうことを解説できることに関しては、ちゃんと解説してお話ししたいと思うし、自分がね、FC なんてものに乗ってるし、はい、
まあ、IT 業界にいるので、背景のお話をさせていただいたりっていうような形でね、このチャンネルを運用していこうと思ってます。で、明日以降、はい、本来お話しする予定だった、簡易ライティングのお話をね、今日、していこうと思ってますんで、はい、明日以降の更新ね、またお待ちいただければ幸いです。で、今日はね、もう、何よりも、このライティングのお話よりも、やっぱり、その、岩見さんが亡くなった、岩見淳さん、がね、訃報されたっていう、そのことだけが、もう最優先課題で、ちょっと皆さんに、どういう思いで僕がこれをちょっと受け止めたかっていうのをね、ちょっと吐き出しておかないと、ちょっともう僕今日このまま寝れないような気がしたんで、はい。ラジオも題材とさせていただいた次第です。はい。よろしければね、チャンネル登録とかしていただければ本当幸いでございます。高評価、あと低評価、一緒にもう何なりと書いてください。つけてください。コメントもね、はい、順次開放してますんで、順次受け止まりますんで、はい、コメントもね、自由にお書きください。はい、本日、約本当にもう20分過ぎちゃいました。はい、話してまいりました。はい、夜遅くなってまいりました。寒いですしね。はい、暖かくして、はい、お休みいただければ幸いでございます。はい、また明日よろしくお願いいたします。それではすいません。また明日よろしくお願いいたします。失礼いたします。